変感謝しております。どうもありがとうございます。捧げるという文化はどの国でもやっぱりあることだと思うんです。で今回は踊りと一緒に生の音楽をこうやって皆さんと共に元九郎さんにも楽しんでいただくという形で演奏させていただきました。野外ですのでやっぱり音が若干飛ぶというのがあったかと思いますけど、どちらも日本一の演奏家の方にわざわざそのために来ていただけて、私たちも大変ラッキーだったなと思います。もう一度紹介させていただきます。ウード・ツーミ・ユージ。鳥塚・永田光。そして次ではベリーダンススクール。私の、ズルブオリエンタルベリーダンススクールの生徒さんたちに、奉納舞を踊らせていただきました。彼女たちも舞台に上げさせていただきたいと思います。それでは皆さんお越しください。ズブでベリーダンススクールの皆さんです。Thank you.
まります。今日は少しおひねりを皆様にご協力いただいたと思いますので、今からベリーダンサーがカゴを持って皆さんの間をランプしに行きますので、どうぞ一緒に踊っておひねりを入れてやってください。それでは今から1曲ご一緒出してください。どうぞ。